どうも、妖怪ウォッチ専門チャンネルです。今回は妖怪ウォッチプニプニでお金稼ぎしたいと思います。ワイマネーね。ステージはさくら中央シティでラスボスおぼろ入道、おぼろ入道のステージでスコア200万ぐらい出したらワイマネー600ぐらいゲットできるはず。いきましょう。まず白駒さんの必殺技出るようにしときます。スピード勝負だよな。 OK。 あとは白駒以外のプニガンガンしていきます。できたらフィーバー中に、後でフィーバー中に白駒さんの必殺技4回ぐらい打ちたい。白駒さん必殺技全体攻撃なんですけど、他のプニは攻撃力アップとかスコアアップの妖怪です。どうじゃ、急ごう。ゆっくりやってるとなんか気づいたら HP ギリギリになるな。フィーバーそろそろ来そうや。あ、そっか、両目開いてる方がいいんだよね。おぼろ入道を両目開いてる状態で必殺技炸裂させたいから、おでこにピン打ってみます。 HP 半分になってきた。そろそろ行きたいな。白駒さんあと何個かな。あと3個ぐらい、あと2個ぐらい、ラスト1個、白駒ラスト1個、2個か、いや、なんか結構まだまだ、ラスト1個、ショッキー、準備整いました。ではですね、白駒さんのプに繋いでいきます。13ぐらいサイズ。まず花咲かじで難解でスコアアップで、とどろき獅子で攻撃力アップで、一角さんで攻撃力アップ。白駒さん必殺技1回目いきます。必殺技2回目いきます。必殺技3回目、必殺技4回目、もう一発ぐらい無理かな。無理か。これでスコアなんぼ197万、200万いくかな。198万で Y マネー667、1回でこんだけゲットできたらまあまあいいよね。